9時になりましたのでゲート開けてください。はい、開放。了解しました。大熊町で来月3日から始まる復興再生拠点区域での準備宿泊に先立ち、震災前、町の中心部だった JR 大野駅周辺の立ち入り規制が緩和されました。福島第一原発が立地する大熊町は、おととし町内で役場が再開し、去年 JR 常磐線も再開しました。町内の復興再生拠点区域では、除染やインフラ整備が進められ、これまでに拠点内の立ち入り規制が段階的に緩和されてきました。そして今日、新たに JR 大野駅周辺の規制緩和で、拠点全域の立ち入り規制が緩和されたことになります。このエリアには、震災前、町の住民のおよそ半数が住んでいたことから、自由に立ち入りができることで、町の復興の加速が期待されます。まあ、来年の春のこの特定復興再生拠点区域の避難指示解除を目指しているわけですので、まあ、それに向けての準備宿泊、さらにその前の規制緩和ということで、いずれも大きな一歩だというふうに思ってます。今日、立ち入り規制が緩和された地区の住宅では、じゃあ、移住で終わりましたね。はい、どうもありがとうございます。はい、お世話になりました。電気普通に使っていいんですか。はい、使って大丈夫です。で、電気料金は平均一時のあれだからね。今日、自宅の電気が復旧した伏見明義さん、今後拠点内にある自宅で準備宿泊を行いたいと考える一人です。早速復旧した電気をつけてみると、はい、ありがとうございました。どうも。全く電気ね、電気来ただけでもなんか明るくなってない気がするね。気持ちも明るくなりますね。なんとなくね、本当に電気今まで胸に心の中にあったというか、胸にあったような電気もついたような気がするからね、少しはね。一方で、原発事故から10年以上が経つ中、複雑な胸の内を話します。俺らは帰ってこれんだけども、帰ってこれない人がいっぱいいるわけです、やっぱりね。だからそういう人思うと、やっぱりね、本当に、まあ、俺らって嬉しいって言うけど、こんなには手放しで喜べないんだ、やっぱりみんなのこと考えてね。町内で復興に向けた動きが進む中、昨日山口環境大臣が大熊町を訪れ、住民らと意見交換をしました。いろいろと技術的に難しいところもある中で、一歩一歩前に進めて、いずれ必ずこの帰還困難区域全体についてこの除染が完了するように、いろんな工夫をしながら前に進めていきたいと思います。